義軍を撃破したオロチに笑顔はなかった。逃げ散った義の将には目もくれず、オロチは次なる強者を探し始めた。そんな中、第六天魔王織田信長が三方ヶ原に陣を構えたという知らせが入る。人の世にいながら魔王と呼ばれる男、オロチの興をそそるには十分の相手だった。これから戦う信長さんってどんな人？生を傲岸に笑うがゆえに天に。オロチ様に対抗できる最後の大物って感じ？刺激的な戦が期待できそう。見せるがいい、信長。来たか！信長様の手をあぐらけるまでもない。オロチなど我らが討ち取ってくれるわ。この問題かな。足が出る。ご苦労様。敵前線が後退します。あらら、そしたら後ろにこもっちゃった。そうだ、兵糧庫に出したら慌てて出てくるかも。先、一歩も通さねえ。
た時間稼ぎ？とっとと片付けて。足が届いてしよう。敵将討ち取った。大いに楽にしてやる。足が出る。ここまで来ました。急ぎ信長様に報告、殺しをあげるのです。この天気なら呪しが伝わるまでまだ時間があるわ。
オロチは勝利を喜ばねえ。勢力が伸び力を得たことを。そんなもんが望みじゃないからさ。あの御神の望みは強者、それも己を終わらせられるような。分かっておるわ。じゃがわしがオロチを終わらせぬ。わしがその強者になれぬのなら、敵将討ち取った。織田信長、その名覚えておこう。
か寂しいですね、オロチ様。もう強い人はいないのかな。気づくのこの寒気、嫌な感じ。まさかあいつらが。身の程を知らぬネズミを潰しておかねばなるまい。